私たちのハウスにようこそ皆さん。今日は内装診断をしていきたいと思います。わあ、楽しみ。まあちょっとね、まだ1対1コラボ実はしたことがなかったということで。あ、そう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 、やりたいなと思ってたんだけどね。まあそういう時にそうピコちゃんに誘ってもらえてハッピーハッピーです。あー、かわいいね。やったー。そんなわけでね、今日はちょっとこう我々の徹底力をまあ見せつけようかなっていうやつ。いや、見せつけちゃうかみんなに。ということで、で本日の相性診断なんですけど、めちゃくちゃテーマがあってですね、でこのテーマの中でも結構いっぱいあるんですよ。だからいや悩むな。そう、ちょっと一旦ね、まずテーマから決めていこうかなって思うんですけど、ちょっと見ると、じゃあ1個目がディズニーオアジブリ。あー、なんか世界線の幅が広いな思ったより。確かにこれって、あれ、どっち、世界がってことだよね。ディズニーの世界に行くか、ジブリの世界に行くかだよね。そもそもさ、ピコちゃん、どっちもあんま詳しくないんだけど。いや、実はメオリ、ジブリは詳しくないんだよね、あんまり。あ、ほんと？いや、そうだよね。せーの。かな、理由はディズニープリンセス好きだから、うん、間近で見たい。あー、いや、まあ、ピッコはちょっとジブリってなんか、うん、あんまよくわかんないんだけど、うん、なんかやべえ獣とか、うん、あとなんかカラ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 ってやるやつとか、ブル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 ってオムライスみたいになるやつとか。なんかちょっと危なそうだから、だったらまあ確かにディズニーの方がハッピーなのかな。モンスターとかいっぱいいそうかも、ジブリ。そうそうそう。ちょっと命の危機を感じそうだね、確かに。次続いて4番、ポケモンはハリーポッター。いやー、かわいいポケモン捕まえたい気持ちもあるけどな。魔法を使うかポケモンを使うかか。せーの、ピー。剣と魔法のファンタジー世界、憧れない人はいないだろう。そうでしょう、やっぱね、なんか魔法、うん、どこまでもこう広がれるし、ね、なんか夢ある、うん、夢ある、クイッてしたいね。ステーキ振り回してクイッてしたい。ポケモンもいいけどね、まあ、やっぱ自分の力で頑張りたい。そう、ポケモンに戦わせるよりはね、うん、己の拳で道を切り開きたいよな。はい、ということで、あー、モンスターハンター or ゼルダの伝説。やったことある？モンハンはある、ゼルダは3ミリだけある。両方3ミリぐらいある。むずいな、迷うな。よしよし、いくよ、せーの、あー、割れたゼルダか。いや、なんかこれは消去法で、うん、モンスターハンターってすごいなんか怖そうな恐竜とかモンスターとかいっぱい出てきて、うん、怖かったから。Pの方がまだまだ戦闘シーンまで行ってなかったから、よりやってた時、うん、まだ命が守られるかもしれないと思った。あー、でもなんか単純に、うん、あ、モンハンのあのアイルだっけ、猫が可愛くて、あー、猫がてくるの、にゃー、キュッキュッキュッにゃーってやつ、かわいい。猫がかわいくて、あれ、おやおやみたいな。お、あ、
イルと一緒に、まあ、村の中にいたりしたいなって外には出ないなんかあれ一応死んでもなんか必ずアイルとかが運んで戻してくれるスタイルなんだよね。ああそうなんだ、うんうん、現実で死んだら終わりだけどねだから大丈夫なんだ。ああなるほどなるほどなんというお助けキャット。そう最高キャットがいるからいいかな。はい次は動物の森はマインクラフト。動物の森ちょっとしか触ったことないんだけど。あそうなんだ。ほのぼの系だよね。うんなんか森に行って、うん、で、うん、小さな村みたいな感じなんだけど町だったりもするらしいんだけど、うん、住人が引っ越してきてその住人と一緒になんか生活したり、うん、あなんかそのイメージある。うん、なんか住民のリセマラしてる写真とかよく見るやっぱ住民にちょっと特色があるからイケメンじゃない、かわいいか、かわいくないって言ったらあれだけど、ちょっと好みじゃないとかが出てきちゃう。うんうんうん。結構過酷なことしてるなと思いながら見てたよく。うん、いや、そっか。え、なんかマインクラフトはさ、うん、結構な頻度でモンスター出てくるから怖そう。わかる。街とかでも、なんか爆発するやつ。出てきたりするじゃん。そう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 。それがちょっと怖いな、命の危機感じそうだな。いやー、確かに。とは思うかな。うん。いきます。せーの。はい、せーの。A！ えいや、もうこれは A しかないだろう。まあ、なんか、いや、ゲーム的にはね、全然マイクラも好きなんだけど。なんかマイクラの世界に転移した時に自分以外にプレイヤーいないはずじゃん。うんうんうん。村人うんうん使えないからあコミュニケーションが取れないそう前だ動物の森の方がロロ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 ロわーみたいなことやるからまだうんいいかなって、うん、確かにちょっとね、鳴き声にもね、特色があってね、そっちの方が飽きないかもしれない、うん、そうそうそう。でもいいなぁ、メモリちゃんと動物の森似合いそうだなぁいや、ほのぼの系のゲーム、あんまり長続きしなくてやったことないんだけどあそうおい、そうなんだ。ルーンファクトリーとかやってみようかな。合いそう、ルーンファクトリー、うん、うんうん、ありがとう、おすすめしてくれていつかね、どこかで、うん、何かで。いや、また怖いの来ましたよ、7番。おー日本ホラー映画、おわ、海外ホラー映画どっちも嫌だなどっちも嫌だけどいけます。うん、せーの、日本の方が怖くなさそうえ、海外ホラーってさ、うん、悪魔か、うんうん、ゾンビとかじゃない？あー確かにそういうの多い。そう、なんかうわーって逃げなきゃいけないじゃん。うんうんうん、うん、でも日本のホラーってただの呪いな感じだからそうそう、幽霊とかね。うん、そう、ってことは基本的にはその場所から離れたらやらかさなければいいみたいな。というか日本ホラー映画の中に今住んでるようなもんじゃないの確かに今と一緒か。確かに存在は感じてないけど、うん、一緒かもしれないってことで、うん、あんまり違いなかったうん、かな。ちょっとゾンビとかはね、逃げるの大変だ。次は江戸時代の日本か中世ヨーロッパか、うん、あー江戸時代江戸時代って戦争が終わった後？あれ江戸時代っていつ江戸時代っていつだろうね。徳川将軍、徳川幕府の時が江戸時代。うんうんうん、あ戦国時代の後。うん、あー戦国時代の後か中世ヨーロッパか。うん、はい、じゃあいきます、せーの、
中世ヨーロッパ。いや、なんか外国語喋れないからどうかなってちょっと迷ったんだけど。まあね、うん、ちょっと困りそうだなとは思ったんだけど、うん、中世ヨーロッパはなんかナロー系ってそういうのが元になってるものが多いから実際の聖地みたいなちょっと行ってみたい気持ちが勝ってしまった。うん、なんか江戸時代ってさ、うん、まあ結構しんどさが強いかなって思って。うん、確かに。まあ中世ヨーロッパも結局貧民だったらとんでもなく大変だろうけど、うんうんうん、ピコちゃん犬だからワンちゃん女王に献上されるからなんかいい暮らしできるかなって。お金持ちのね、飼い犬になれば勝ち組かもしれない。うん、江戸でちょっとやっぱ犬将来に哀れみの霊出た後だったらまあ、うん、でもちょっと危ないからね、うん、ワンちゃんまだ犬飼う余裕とかあるのかな江戸時代って。いやー、野良野犬とかかな。あー、ちょっと生きていくにはしんどそう。クーンってなるから。うんうんうん、ピコちゃんは中世ヨーロッパの貴族の飼い犬になる。そこにうまく収まれたらいいけど。うん、うん、じゃあ続いて、常に昼の世界は常に夜の世界。わー、かな、迷うな。じゃあいっせーので、えいえい。お、なぜ日光を浴びることは健康に生きていくために大事ってロキが言ってた。ありがとうロキちゃん。思い出した。ありがとう、ありがとう健康オタク。うんうんうん、いやなんか実際、うん、常に夜だと多分気温が下がるから生きていけないけど、うんうん、常に昼だったらおそらく地中で生活するんじゃないかなって思って。うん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 、うん、地中とかで生活するようになるから実質暗いと思うんだよね。ああ確かに。で夜寒いしね、うん、そうそう、夜、常に夜だと、まあ、植物も育てないし、うん、でも常に昼だったらまだなんか覆えばなんとかなるかな、うんうん、地中とかだったらとか、うん、っていう感じだとまだ昼の方は行きやすそう。ちゃんと考えている。えらい。でも気持ち的にはね、なんか夜の女王みたいな響きもかっこよくて好きなんだけど。あ、かっこいい。吸血鬼さんとかね。うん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 。そう、夜の眷属とか好きなんだけど。うん。まあ昼かな。自分が生きていくのにはポメラニアン的には。うん。うん。確かにメモリも昼がいいかも。夜寒そうだし、もう絶対家から一歩も外に出れない。うん、日々が続いてそうだから、まあ、あんまりどっちでも関係ないんだろうけど。どっちでも外出ないと思うけど、まあでも、うん、昼の方が健康的に生きられるかなってことで。やったー、やったー、ありがとうございました。じゃあラスト。うん、ラスト。ネットがない世界、お、うん、AI に支配された世界。ちょっと物騒だな。 AI に支配された世界どんな感じなんだろう。想像がつかない。うーん、かー、でもネットがないってことは、うん、ピコちゃんたち VTuber 廃業ですよ。そうだ、廃業だ。他の何かで、あのね、メモリちゃんは記憶を得なきゃいけないし、うん、人間さんのいろいろを得なきゃいけないし、うんうん、ピコちゃんは食うに困る。いやー、どっちでしょうか。せーの。余裕で B だった。余裕で B かも。うん、ネットがない世界絶対に生きていけない。わかる。 AI って言っても別に支配って言っても、うん、ね、うん、なんと AI が何を目的に支配してるかわかんないもんね。犬に優しい世界かもしれない。そんな都合いいことあるかな。うん、でも人間に優しい世界だとワンちゃんにも優しいし、自然に優しい世界だとやっぱワンちゃんにも優しいんだよね。うん、
でも大体そういうのって AI に都合よくできてるんじゃないの。AI に支配された世界だったら。ああ、え、でも犬はなんかさ、みんな好きじゃん。おお。AI って感情ないけどね。まあ、犬かわいいって思う気持ちがもしかしたらね、あるかもしれない。まあ、人間はさ、こう増えすぎたから粛清みたいな見ないだけど、犬はさ、別に犬だから。うん、犬はいいかって許されると思うんだよね。なるかもしれない。うん、メモリちゃんは？いや、メモリは、単純にインターネットがない世界で、生きていくのが退屈すぎて無理そうだから、それなら AI に支配されつつ、でも家に閉じこもって怖い目に遭わないように家の中でずっとインターネットだけして生きていく。ああ、むしろだって確かに AI よりも妖精さんの方が上位存在だもんね。AI に勝っちゃったか。勝てそう。女神さんにお願いしたら。あ、神だったら勝てるかもしれない。確かに。ということで割と合ってたんじゃないですか。うん、合ってたね。結構7割ぐらいは、相性バッチリ。いや、もうこれは 100% 相性 100% 仲良しってこと。ありがとうございました。ありがとうございました。Anyways, check out Animal Friends on YouTube for more clips of Face JP, our lovely, lovely Japanese brand. More content will be coming from them soon. What does that mean? I don't know. Okay. Yeah! Yeah!